か、この顔左右そんなに違いないのかな。こちら上げていきますね。顔に当ててるんです。顔も体も当てれるんですよ。乾燥しそうな感じが乾燥しないんですよね。どうでしょう。変わるんですかこれ。まちかさんどうでしょう顔。